あのよ。あれ、忘れ物？なんか私預かったっけ？そうじゃなくて、あの、うちはすげえ狭いし汚いんだけどさ。え？そんな部屋でもよけりゃ来ねえか？いいの？おお、その代わり後からやっぱ汚いから嫌だとか言うなよ。あんた優しいんだね。ん？なんでもない、ありがとう。ここってまあそういう場所ってことだ。文句言うなよ。俺たちはブリーチジャパンからここを守るために2階を間借りしてんだ。知らなかった、偉人町にこんな場所があるなんて。おう、ついに女を連れ込むようになったか。誰の女だい？ちげえよ、そんなんじゃねえ。そうよ、違うよ、おばちゃん。おや、そうかい。ん？私はね、こいつらにかけたので、私も命を預けようって決めたの。そういう関係なんだよね。さっちゃん大丈夫か、そんなこと言って。いい女に言わせたんだから、あんたたち後悔させないでよね。もちろん全力で頑張らせてもらうぜ。Hi guys, welcome back to the channel. My name is Brian and we are playing Yakuza Like a Dragon today. Last episode, we finally got the fourth member to the team. Her name is Saiko Mukoda. She's a very talented woman. She does everything on her own and she's very sexy to boot. We are currently investigating on what is happening to the Soapland boss, Nonomiya.Somebody murder him and make it look like he hung himself to death. The police doesn't want to get involved, so we are on our own on this one. We think the Chinese gang Liu Man killed him, and we try to get some information on them. If you have not watched last episode, please consider giving it a chance, as Yakuza is a story-driven game. You might miss something if you didn't watch last episode. So today, we try to get a job at one of the gang trading company to investigate some more on this issue.Let's go. All right. Right now we need to go to Hello Work. So let's go. You might have noticed the level was a little bit different than last time. It's because I did some side quests and did a little bit of fighting, but I forgot to record it. But nothing related to this main storyline, so I think we'll be okay.
はい。わかった。春日というものですが。知ってます。所長のお気に入りの元ホームレスの春日さんご一行ですよね。乙姫ランドが営業停止になったから新しい職を探したいってことでよろしいですか。はい、そのどうすればいいですかね。まず所長を通して以外のご利用は初めてかと思いますので、こちらの施設の概要を説明します。はい、よろしく頼みます。では説明します。 Okay, how to change jobs. You can change jobs as hello work. Each character is suited for different jobs. Okay.Jobs will be available as you progress to the main story. Okay. Changing a character's job will cause them to wear a uniform associated with the job. Very interesting. と、まあこんなところですね。ご紹介できる職種は皆さんの経験や経歴次第で増やせるかと思います。まあ現状は少ないかと思いますが。それが現実ということで受け止めてください。はい。今皆さんに紹介できるのはこんなところです。変えるも変えないも皆さん次第なので、自己責任でどうぞ。 OK, let's change job for Ichiban. First, I think he is a hero right now. I even said resume on itSo, I can have him become a bodyguard or a breaker. What's a breaker? Pops, locks, and drops the enemy to the floor. Okay. Ooh.I still like his hero job, but I'm gonna switch to bodyguard just to see. Wow, look at all these costumes. Very nice. Let's switch job for Nanba. I don't want him to be a homeless guy anymore. He can be a breaker. Interesting. Musician. Bodyguard or a chef? I'm gonna make him a chef. Just because he used to spewing fire anyways.
right, Adachi, your turn. Foreman. Enforcer look nice. Yeah, I'm gonna make him an enforcer. Seiko Sachan, for short, it's easier to say that way. A barmaid, hostess, matriarch. Wow, this one is something I'm gonna work toward. Bond level 5, it's gonna be a while. Idol, haha. Like, oh my god, level 20. A dealer, level 25, bond level 4. I might switch. I might make her become a knight queen. Let's turn her into an idol, just to see. なるほどな。こんな感じで職を変えればいいのか。転職をご希望される場合はまた私に話しかけてください。まあ転職は何度でもできますし、前の職種に戻すことも簡単にできます。これだと思う職を見つけるまでは気軽にいろいろ試してみてもいいかもしれません。わかった。なんだ、結構簡単なんだな転職って。いいえ、簡単に転職できるような仕事しか今の皆さんには紹介できないというだけです。転職も世の中もそんなに甘くはありませんから、勘違いのないよう。はい、肝に銘じます。説明は以上です。あと先ほど所長と話されていた横浜貿易工事でのアルバイトの件ですが、先方から採用 OK という連絡をいただきました。本当か。ええ、すぐに来てほしいということですので現地へ向かってください。作業場の倉庫は浜北公園のさらに北にあるんですが、歩いていくのは厳しい距離なので陣内駅から電車で行くといいですよ。わかった、ありがとうよリリカちゃん。また転職相談に来るからよ、これからもよろしく頼むぜ。リリカちゃん、まあそれが私の仕事ですから、お気軽にどうぞ。Let's go find somebody to fight just to see. Okay, so this way. Kenka, what's going on? I'm not going to die. Wow. Namba actually is faster than Seiko. That's amazing. Medium well. Alright, medium well it is.してみりゃあじゃ。Holy cow, he's OP. That was way too strong. Or maybe they just weak. I think they just weak.Oh well, let's go to the station.どちらまで行く。それでは出発いたします。
Alright. Okay. Twirling beat. Okay. Wow. Okay.荷物が来たらコンテナから下ろして発送地域ごとに置く。仕事はそんだけだ。もたもたしたりサボったりしてたら容赦なくこいつでぶん殴るからな。おい女。はい。読み書きはできるか。はい。足し算と引き算はできます。よし、お前は事務係をやれ。わかりました。おら、こんなもんへでもねえ。だけどあんま無理するとスタミナ切れちまうぞ、あいつみてえにな。情けねえな。ちくしゃ、なんで最後だけジムなんだよ。Because he's sexy, that's why. 俺だって足し算くらいできるっつうの。おい、箱の中身を見てみようぜ。なんだこれ。こいつはフカヒレだな。一級品か。
それとも産休品か。俺が分かるわけねえだろ。こっちは干しアワビだな。食ったことねえが高級食材だぜ。なんだこれ、ただの紙じゃねえか。中華料理に紙なんて使うのか。知らねえよ。日本料理じゃ食材を蒸したりするときに和紙を使ったりするけどな。おいそこ、何してる。すいません、今すぐ仕事に戻ります。いいか、荷下ろしが終わったらタンカーから営業担当が伝票を持ってここに来る。営業担当の人？俺たちに商品を売った人間だ。営業担当が持ってくる伝票に書かれた金額を払うのがお前の仕事だ。很高兴这次的合作十分顺利。こいつが伝票だ。ちょっと、私中国語なんてわからないんだけど。構わん、見るのはここ、金額の欄だけだ。そしたらこの金庫から金を出して渡す。谢谢。我下星期也会再带好东西过来的。今のって日本円でいくらなんですか？800万円ってとこだ。800万を現金払い？中国人民元での現金一括払い、それがうちの売りだ。売り主からしたら面倒くさい手間が省けてすぐに金を手にできる。多少買い叩いても本土の連中がうちに品物を下ろしたがるのはそういう理由だ。なるほど。分かってると思うが、金をくすねようったって無理だぞ。倉庫の中のものは全て管理されているからな。もしも妙なことをしたらただじゃ済まんと思え。まさかくすねたりしませんよ。おう。マジか。それでは。うん。お。
お、マジか。いえ。ああ。なかったのに、暴力が怖くて、でも一生懸命変わろうとしてる黒なのに、白川さんのせいなんかじゃない。私は大丈夫です。ごめん。今回改めて分かりました。僕まだまだ一人じゃ何も。だからこそ、私だから、もうちゃんと仕事について。だから、その未来には黒井さんと一緒。私だから。あ、はい。あいつらの未来。シャンプーかと思ったらもうローションだったぜ。ふう、気持ちよかった。あれ、もう風呂上がってたのか。すまねえ。別に、男の裸なんて見慣れてるわ。まあ、それもそうか。足立さんとナンバーは？まだお風呂でしょ。それより今、食材の仕入れ値を調べてたんだけど、今日半品貿易公使が仕入れた食材だけど、仕入れ値はどれも結構高価ね。普通に一級品の価格だわ。ってことは買ってるのは三級品じゃなくて一級品。食品偽装じゃないのか。ええ、多分。現金一括払いだから多少は値引きされてるけど、買い付けに関して怪しいところがないのを見るとその線は薄いわね。マジか。でも問題は売り値なのよ。売り値？例えばこのフカヒレ 100g1 万円で仕入れてるの。あんたならそれをいくらでレストランに売る？儲けを足して2万とか。ところが半品貿易公使は1万円で売ってるみたいなの。え？1万で仕入れたものを1万で売るって？それじゃ何の儲けもねえじゃねえか。
そういうこと。ボランティアでやってるとしか思えないわよ。そんな商売してたら経費ばっかかかってあっという間に会社が潰れちまうだろう。それがあの会社は潰れるどころか年々利益を上げてるのよね。どういうからくりになってるのかはまだわからない。今度の出勤の時には伝票だけじゃなくて帳簿を見れたらいいんだけどね。帳簿って？怪しいとすれば脱税とかかもね。調べる価値はあるわ。あんま無茶すんなよ。あそこの奴らはハンピン・リューマンなんだ。へえ。私のこと心配してんの？私なら全然大丈夫。心配だよ。当たり前だろ。当たり前？そうさ、俺たちは仲間なんだから。仲間なんだから当たり前か。なんか変か？正直言うとね、仲間なんて私今までそんなの持ったことなかったから。そういうのって映画とか漫画とかそういうのに出てくる綺麗事だって思ってたんだよね。少なくとも私には縁のないものっていうか。そんなわけねえ。実際俺らこうやって一緒にいるじゃねえか。そうよね。そうだよ。ドラクエだって仲間がいなきゃクリアできねえんだぜ。え？それってテレビゲームの？お？お。でも実際そうだろ。変な人。変で結構だよ。どうせ俺は。ありがとう。あんたたちの一番の仲間に入れてくれて。ん？どうした？なんか深刻な話か？うん、まさか。今からまだまだ大変だぞ。よし、今夜ケーキ漬けにここで一杯やろうぜ。でも打ち合わせがよ。店長の形見の大入りあるだろ。ダメだダメだ、俺は大切に取っとくんだ。ケチくせえこと言うな。店長だって天国からいいよって言ってくれてるって。勝手なことばっか言うなよ。それは俺が絶対に許さん。足立さんは酒のこととなると人が変わるんだよな。違法風俗反対！一人称から撤退せよ！ブリーチジャパン。なんだよこれ。ここは廃業したってのに今さら何の用だ。皆さんご覧ください、この不潔極まりない建物。そう、ソープランドです。我々の熱意あふれる活動の結果、つい先日この悪しき店は閉店へと至りました。おー、我々の勝利です。この街に救う大きなグレーゾーンの一角が崩れ落ちたのです。このまま手を緩めてはなりません。この一帯全てのグレーゾーンを浄化していきましょう。おお。この店は今喪中だ。あんたらにお構いする気にはなれねえんだがな。おや、まだいたんですか。我が町の外中の皆さん、お構いする気はねえっつったぜ。もうこちらの店は閉めたんでしょ。あなた方も早々に立ち退かれるべきではありませんか。そうだそうだそうだ。ほら聞こえだろ、消えろや寄生虫。せいぜい声上げるとこまでにしとけ。俺らに手出す気ならそれなりの覚悟がいるぜ。見ましたか皆さん、チンピラの本性がむき出しだ。
未だに暴力で市民の声を封じることができると思い込んでいる。時代錯誤も甚だしい。今日はもう店じまいだ。とばっちりが来るぞ。くそ、肝心な時に清流会は何やってんだ。見かしめ取ってくだけで役に立ちゃしねえ。さっさと出ていけ。お前らみたいなのが社会を悪くしてんだ。社会の敵、犯罪者。さあ、もうこの町から出て行ってください。こちらの店長さんはよくわきまえられていたじゃないですか。自分の振りまく悪臭を止めるために自らの手であの世に旅立たれていった。なんだと。野々宮と言いましたっけ。常々見ているだけで気分が悪くなる人間でした。だからどうしても彼の死を悼む気持ちになれないんです。首を吊ったあの男の姿を思い浮かべると、大掃除を終えた時のような爽快感を味わえますね。何するんだ。消えな、クソ野郎。よせよ。ダメだぜ、サッちゃん。なんでよ。バカが。もう遅い。警察に通報してください。今のは立派な暴行事件だ。こんな奴にはビンタじゃ足りねえよ。え、クソ野郎。こんぐらいダメだ。支部長がやられた。お前ら出番だぞ。なんだ、バットなんか持って野球でもすんのか。つまりそっちも最初からやる気だったってことじゃねえか。やっちまっていいっすよね、支部長。当然だ。先に手を出したのはこいつらの方だからな。行け、同志たち。全ての汚れを漂白だ。ブリーチング。覚悟しろ。やってやるぜ。俺の番だな。来やがれ。やめるな。取っておけ。おい、来た。舐めないでくれ。舐めんなよ。手を引いてくれ。つい。かかってこいよ。絶対負けない。よし。取っておき。ほら来いよ。来なよ。やってやろう。舐めるなよ。よし、見てなさい。おい、おい、
とっておき。くらえ。せい。熱い熱い。舐めるな。俺の番だな。とっておくな。こいつを食いな。どうするかね。ほら来いよ。行くぜ。だっ。来いよな。おい。逃げるな今のうちだ。見てろよ。してみろ。よし。何のか。何？逃げるなら今のうちだ。見てなさい。ほら来いよ。よし来た。やんのか。とっておき。なめんなよ。はい。俺の番だな。やってやるぞ。よし、かます。おっしゃ、行くぞ。強くなった気がするぜ。一つ上の男。まだ成長できるとはな。よっしゃ。誰か警察を呼んでください。我々はこの連中に暴力を振るわれました。ざまあ見ろ。二度と来んじゃない。ここは私たちの町よ。よくやったぞお前たち。見ててすっきりしたぞ。恩に着るぜ。ざまあ見ろっての。いい気味。死んだ人間にあんだけの悪態つかれて黙っちゃいられねえよ。でもつい手が出ちゃって迷惑かけちゃったよね。迷惑なもんか。あれで吹っ切れて連中の本性も分かったしな。それに、それにもし警察が来ても俺らパクられる時は一緒だからな。いや、久しぶりにスカッとしたよ。連中にはいつも好き放題言われてるからさ。ああ、役立たずの清涼会に見せてやりたかったね。よせって、褒めすぎだよあんたら。いや、俺は今日の件で思い知ったね。結局自分たちの身は自分たちで守んなきゃなんねんだ。ヤクザのケツ持ちなんて当てにしてられん。だよな。清涼会なんかよりこの人たちの方がよっぽど頼りになるってもんだ。恩に着るぜ。あんたらがいりゃ俺からも一緒にしたぞ。またスカッとやっつけてくれ。
お休みかな。野々宮さん、鎌滝ですけど。あの、何か用でも？もしかして面接希望とかですか？え？あ、いえ、面接じゃないんですが。あなたは？ああ、俺は春日ってんだ。一応この店に雇ってもらってたものなんだ。店員さんですか。すみませんが、野々宮さんいらっしゃいますか？今日会う約束してたんですけど。え？あ、いや、ひょっとして知らない？はい。その野々宮さんは亡くなったんだ。え？おい、この姉ちゃん白目向いてるぞ。しっかりしろ姉ちゃん。ちょっとは落ち着いた？すみません、ありがとうございます。ずっと電話がつながらなくて。何かあったかと。まあそりゃ驚くよな。ところで姉ちゃん、名前は？私はエリ。一番製菓という会社で社長をやってます。エリちゃんか。社長ってすげえな。若いのに大したもんだ。一番製菓っていいな。俺も名前一番って言うんだよ。春日一番、奇遇だな。そうなんですか。横浜で一番おいしい店にしたいっていう思いで祖父がつけた名前なんです。看板商品も一番せんべいで。へえ、食べてみてえな。それで野々宮さんとはどういう関係で？野々宮さんは私に代わってうちの会社の社長に就任してくれることになっていたんです。今日はその件でお伺いしたんですが。え、野々宮さんが社長に？あれ、ご存じない？ああ、だって姉ちゃんの会社一番製菓ってことはお菓子屋だろ。風俗じゃねえもんな。はい、もともとは祖父が作ったせんべい屋から始まった会社で、祖父が亡くなり父の代になってからは他のお菓子の販売や飲食店経営なんかも手掛けるようになったんです。偉人町の中ではそこそこ有名で、そこそこ大きい会社に成長してたんです。けど実は3年前、父母も幼い頃に亡くなっているので、その頃私はまだ学生だったんですが、私なりに必死に勉強して、私は完全に素人ですし経営は苦しくなる一方でした。そんな中、そいつらにほとんどの店と授業を奪われてしまったんです。ひでえな。結局残ったのはせんべい屋だ。借金もできてしまって、このまま続けても。そんな時、野々宮さんはもともとうちのせんべい屋の常連さんで、私が赤ちゃんの頃からうちのピンチを聞きつけて協力を申し出てくれたんです。店の借金を全返済してくれて、その上で俺と一緒にこの家。へえ、野々宮さんなあ。俺はてっきり野々宮さんは弱みにつけ込んで姉ちゃんをこの店で働かせるような人間だと思ってたぜ。他の人にはどうか知らないですけど。しかしよ、いくら常連とはいえ社長を引き。それもあると思うけど、多分夢。うん、偉人町で大きな会社を経営する、でっかい会社を作ってこの町に偉人町は行き場をなくしたどん底な人間が集まる、この町ですら居場所をなくしてし。だから俺はそんなどん底にいる行き場、乙姫ランドもそういう思いでやってるんだ。ご立派な考えじゃねえか。まあそんなこと言っておきながら、従業員に無理させまくるブラック経営をしてたくらいだから。でも確かに実際行き場のない俺たちを受け入れてくれたの。私も野々宮さんはもっとお金になる話は、さてでも締めようと思います。
私なんかが社長を代わりの経営者が見つから才覚のない私が。姉ちゃんは嫌ですよ。だって私の大好きでも野々宮さんにも頼れないし、もう私には頼り、でも全ては身から出たサビ、悪いやつ何や。エリちゃん、よし分かった。え、何が。姉ちゃん安心しろ、あんたの会社俺たちが何とかしてやるぜ。はて、おう、どんと任せておけって。ここで会ったのも何かの縁だ。名前も一番正かなんて運命感じるじゃねえかなあ。お前何言ってんだよ。だってよ、このまま放っておけねえ。それにこの町に受け、そりゃ俺も共感。分かってるさ。だけどよ野々宮、俺は叶えてやる。それがあの人への恩返しか。お前らしいな。まあこうなったらどうせこいつは俺たちの言うことなんて聞き、やってみりゃいいじゃねえか。ありがとう。ってあれ、足立さんやらないの。お前ならやれる。頑張れよ一番。町の人を救うなんて勇者みたいでかっこいいじゃねえか。一番ならできると思うわ。頑張ってね。おう春日さん。え、な、なお、ありがとう。おう、よろしく。はい、それじゃ。わかった。よ、春日社長。よっ、春日社長。よっ、春日社長。お前らな。ここがうちの会社です。1階は販売所になっていて、細々とせんべいを売って。へえ、昔からここなのか。はい、ただ騙される前は従業員も多かったか、結局身ぐるみ剥がされて。さあ、なあ、へえ、ここが狭くて汚いところですみません。おお、エリちゃんおかえり。この人がメールで言ってた。そう、春日さん、野々宮さんの代わりにうちの会社を手伝ってくれる。春日さん、私の祖母です。私に残された唯一の家族です。体の調子がいい時は下の販売所の手伝いをしてくれたりしています。鎌滝トメじゃ、よろしゅう。トメさんか。春日一番だ、よろしくね。うん、ちょっと年がいっとるし変な髪型じゃが、骨太でいい筋肉をしておる。なかなかいい彼氏じゃないか、エリちゃん。ちょっとおばあちゃん、彼氏とかじゃないから。人の話聞いてた？本当にもうすみません、春日さん。いや、おお、なんて鶏が。その子はうちのペットのコケコッコです。会社のマスコット的な存在で、とってもいい子なんで安心してください。おいしい卵も産みます。おお。さて、まずはレクチャーさせていただきたいので準備が。わかった。仕方を説明します。おう、それじゃあひとまずやって。Okay, business management. This is the business management simulation. Wow. I don't think I'll be good at this, but I'll try.よっしゃ、営業開始だ。うん、悪いわね。
いいわね。ついてないな。そうしないとね。今回の営業結果です。これは厳しい。 OK、 we just lost 50% of our funds. That's not good. We made 170,000 in sales, but you expend 370,000 plus some other costs. That's not good, man. やべえ、大赤字じゃねえか。株価大幅ダウンだ。また這い上がってみせるぜ。ランキングがダウンしました。とまあこんな感じで営業を重ねていきます。どうです？なるほどな。ってちょっと待てよ、なんか成功したような口調で話してるけど全然あ痛いところをつきますね。今うちにはろくな従業員もおらんし、設備もボロ。じゃあどうすりゃいいんだ。お金を使って設備をグレードアップするとか、広告を打つとか。そのためのお金は、じゃあどうすりゃいい。それを考え。マジかよ、わかったよ。じゃあとりあえず。でもうちなんかに出資また借金するしかないですかね。せっかく野々宮さん。彼氏誰かおらんのか。資産家の知り合いとか、金持ちの親友とか、石油王の幼馴染とか。俺はヤクザ上がりの無職だぜ。そんなの言えるわけ。あ、どうしました？いや、一人いるな。というわけなんだよ。頼むよニック尾形。俺はこの会社と野々宮さんの思いを守りたいんだ。少しでも構わねえから、出資とかいうのをお願いできねえかな。え？ニック尾形？エクセレント！一番の人を思う心、すごく胸に刺さったよ。感動した。エモーショナル。お安いご用さ、僕が君の会社に出資してあげよう。本当か？サンキュー、ニック尾形。だが僕も経営者の端くれ、無条件で金をばらまくほど甘い人間じゃないよ。出資するからには3つの条件を飲んでもらいたい。条件？ああ、それが飲めるなら出資を約束しよう。マジかよ、やるやる、何でも来いだぜ。で、条件っていうのは？まず1つ目は会社の資金をマイナスにしないこと。要は僕の渡す準備金も含めて会社の所持金が絶対にマイナスにならないようにしてくれ。もしマイナスになったら、こちらもそれ相応の手続きを踏ませてもらわざるを得ない。ボランティアじゃないからね。それでも構わないかい？あ、もう。よろしい。では2つ目、決められた期間内に横浜の株価ランキング100位以内の企業になること。株価ランキング？ああ、会社の価値を司っているランキングだよ。株価が上がればランキングも上がる。そのランキングで100位以内に入ってくれ。まあ一番や会社のポテンシャルを考えたら100位以内なんて余裕だと思うよ。だから期限は後ほど連絡するつもりさ。それでいいかい？わかった。で、3つ目は？最後の条件は、時間はいくらかかっても構わない。最終的に株価ランキングで1位を取ってくれ。株価ランキング？まあ簡単に言うと横浜のてっぺんを取れ。横浜でそれが約束できないような経営者に僕はお。やるに決まってるだろ。よく交渉成立だね。 OK。 じゃあすぐにまずはその金を使って設備を整えるなり、社員を入れる。感謝も必要はないよ。君の会社が生きているか。羽地や彼氏、やるじゃないか。お主になら抱かれてもいいぞ。本当にありがとうな、ばあさん。すごいです。俺ならニック尾形にいな。
それにただ資金をマイナスにしない、期限内に株価ランキング、そしてああニック大型100位以内か。じゃあ早速この資金、春日さん、わかった。ニックさんの資金を使って会社の立て直しをしたいと思います。おう、それじゃあ早速やってみます。先生、ありましたらまた。お世話になったの。よっしゃ、営業開始だ。じゃんじゃか稼ぐとするかの。まさかの。いいわね。まだまだ若いもんには負けんぞ。今回の営業結果です。素晴らしい結果ですね。よっしゃ、みんなよくやったぞ。株価アップだ。
まだまだ成り上がるぜ。ランキングがアップしました。よっしゃ、黒字が出たぜ。すごい、やりましたね。ニックさんの資金のおかげですね。やっぱり投資すると経営状況は良くなるんじゃの。稼いだ金をどこに使うかがやはり経営は大事じゃな。うん、人を重視するのか設備を重視するのか、やり方はいろいろあるけど、今だけでなく未来を見据えたお金の使い方が大事かもしれないね。未来を見据えた金の使い方か。でも一度黒字が出せましたし、ここから軌道に乗せていくことはでき、株価ランキング100位以内を目指して。長い一日だったな。そういや、明日はまた反品貿易講師のバイトか。今日は部屋に帰って寝るか。そうしましょう。疲れた日は早く寝よ。そうしましょうって、お前も当たり前のように言うな。言うでしょ、仲間だし。ほら、さっさと帰るわよ。まさかあいつ俺に惚れたんじゃねえだろうな。いつもは悪態ついてるが、それは愛情の裏返しってやつで。ありえねえよ、心配すんな。ねえ、今晩私がみんなにお夜食作ってあげよっか。え、お前料理できんのか。できるわよ。じゃあ買い出しに行くから、なあちゃん荷物持ってよね。なんちゃんって仕方ねえな。きっと彼女は仲間ができたことがよっぽど嬉しいんだ。でもなんだ、なんかこれでいいのかなって思う時もあってよ。まあ確かに俺らと一緒に危ねえ橋を渡ってるわけだからな。でも彼女の望んだ道でもあるわけだし、ああやって元気に頑張ってるんだ、応援すべきなんじゃねえのか。なあ、そうだな。じゃあちょっと行ってくるから。おう、はい、シェイシェイ、次の人。100万元ね。ちょっと待ってて。あれ、足りない。監督さん、すみません。どうした。金庫のお金が足りません。何、今日は急な仕入れが立て込んだからな。バーウィス、シャウトゥーダーシェンチンジェンディーラ、シャツ1、フゲ2万。喂，这个当初讲好的不一样吧？批发价会算你这么便宜，就是因为说好当场付现的。没钱的话，东西我们可要收回去了。知道了，我去银行取钱回来。30分钟后，你们再过来。这次可要准备好啊。放心了，相信我。そこで少し待ってろ。はい。あ、あの木箱は確か。なんだこれ、ただの紙じゃねえか。中華料理に書
紙なんて使うのか。知らねえよ。喂、钱筹好了没？あ、お金はまだ。不好意思、让你们久等了。偽札？あれは偽札に間違いない。まさかそんなことが。だってどう考えたっておかしいだろう。支払いの追加の金はどっから湧いて出てきたってんだ。銀行で下ろしてきたんじゃねえのか。いや、現場監督は2階に上がったっきり外には出てねえ。でも奴が1階に降りてきた時には手には金の入ったケースを持ってたんだ。2階にでかい金庫があるんじゃないのか。そこに大量に金をしまってるとかよ。だったら最初からその金庫からお金を準備しておけばいいじゃない。うん、そうだけどよ、単純に準備するのが面倒くさかったからとか。でも仮に金庫があったとして、それなら30分もかからず金を持ってこれるはずだ。そうだよな。だからさっきの営業担当の連中が来た時には実際に金はどこにもなかったのさ。でもお金は出てきた、あの建物のどこかから。そこであの木箱の登場だ。覚えてんだろ、箱の中身を盗み見してフカヒレやらアワビを見た時、紙の入った箱があっただろ。ああ、あの紙束の入った箱のことだな。現場監督は支払いをする前、あの箱を2階に持って行ってたんだ。じゃあまさかあの紙が。多分あの紙は偽札の原料に違いねえ。あれを使って急いで偽札を刷ったんだ。じゃあ2階に偽札を刷る設備があるってことか。ああ多分な。そんなら、ここで輸入している商品は全部偽札で買ってるってことか。いくらなんでも大胆すぎねえか。いや、ありえるわ。ここでは取り扱うすべての商品を現金で買い取ってるの。これだけ大量の取引があるのに全部現金よ。今時さすがにおかしくない？まあそうだな。堅くなに銀行を通さないのには絶対に何か理由があるはず。その理由のヒントになるのがこの会社の高い利益にありそうよね。俺もそう思う。もうなんだよ、二人だけで納得してんじゃねえよ。現金払いにしたいのは偽札を使いたいからよ。銀行振り込みじゃその手は使えない。そして偽札で支払ってるからこそ買取額と同じ値段でレストランなんかに食材を売っても利益がしっかり出るのよ。なるほど、つまり仕入れがほとんどタダなわけだからな。おまけに偽札は売り手が中国に持って帰るから日本で足がつくことはねえ。大胆だがよく考えられたしのぎだぜ。社長の真淵はなかなかの切れ者だ。むしろ真淵は鼻から偽札の洗浄を目的にしてるのかもしれねえ。マネーロンダリングってことか。無所に入ってる時に同じ部屋の奴らが話してるのを聞いたことがある。海外の札は日本のに比べて簡単に偽札が作れるって。ただ普通は海外の偽札を作っても日本円に換える手段がねえだろ。銀行に持ってきゃすぐに偽物だとバレちまう。だけど真淵は現金商売の貿易会社をかませることでそれを簡単にやってのけてんだ。毎日入ってくる食材はロンダリングの隠れ蓑に過ぎねえわけか。とにかくこれで真淵の不正の尻尾がつかめたってことよね。これをネタに脅して真淵を呼び出せればね。待て、ここまでの話は俺たちの推測に過ぎねえ。確実に偽札が作られてる証拠をつかんで真淵に突きつけなきゃ。向こうも出張っちゃ来ねえぞ。だったら2階に忍び込んで偽札が印刷されてる様子を盗み取りすればいいんじゃない？そんな簡単に行くかな。2階は忍びの要だ。警備も厳しいに決まってるさ。もしもとっ捕まりゃただじゃ済まねえだろう。そんな危険を犯さなくたって
偽札をこっそりと1枚持ち帰ればいいんじゃね。サイコは支払い係なんだしよ。無理よ。帰りのボディチェックが半端じゃなく厳しいって言ったでしょ。今から思えばあれは支払い係が偽札を持ち出さないための対策よね。だったら俺が持ち出す。荷下ろしの方は帰りのボディチェックはねえんだ。仕事中にこっそり俺に偽札を渡してくれねえか。わかった、やってみよう。絶対に見つからねえように気をつけろよ。うまくやるわ。よし、じゃあ明日で肉体労働ともおさらばだな。明日は気合い入れてくぜ。じゃ今晩も美味しいお夜食作ってあげる。スタミナつけなきゃ。なんちゃん、買い出し行くよ。また俺、もうクタクタなんだけど。いいよ、俺が行く。ねえ、一番は昔ヤクザだったんでしょ。え、ああ、やっぱり怖い場面とかいっぱいあったんでしょ。辛くなかったの？そりゃまあな。でもどこからが怖くてどっからが怖くねえのか、そのハードルって人それぞれだし、時間が経つとまた変わるもんだし。ふん、でもわかるよ。私も昔の自分だったら今の状況なんて手も足も出なかったと思う。でも今の自分は違うんだよね。何でもできちゃうっていうか、怖いものが吹っ飛んじゃったっていうか。でも危険だって分かってんならもっと気をつけなきゃ。平気よ平気。さあ早く行こう。うん、それでは。何モテねえって、もう1個か2個にしてくれよ。甘えたこと言ってんじゃねえぞ。ほらしっかりモテ。そこの女、ここの作業には慣れたか。は、はい。現場監督が褒めてたぞ。今度食事にでも誘ってくれるんじゃねえか。しています。はあ。あ、ど、お、お、ちょっと、これ、もう無理。うわ。すまねえ。バカ野郎、何をやってる。すみません。すぐに片付けます。やばい。どこ行った。
お前どうやってこれを持ってきた？ね、いや、さあ金が勝手に歩いてここまで来たっていうのか？ああ？まあいい。おい、この日本人4人は泥棒だ。会社の金を盗む気だ。お前らの給料も盗まれるところだったんだぞ。この4人は許しちゃおけねえ。東シナ海のサメの餌にしてやれ。調子乗ってんじゃねえぞ。よし、認めつけてやるか。おい、来た。来やがれ。さあ、手を切るぞ。当たれ。してみろ。ほら、やるぜ。とっておきだ。逃げるな。どうした？行くぞ。舐めないでくれる？やろうか。マジかい。痛めつけてやるよ。来やがれ。やんのか。来やがれ。ほら来いよ。せい。ごめんな。痛めつけてやるよ。行くぞ。せい。私の番ね。見てなさい。ザコ。なめんな。俺の番だな。とっておきだ。
なっちまったか。またいい女になっちゃった。くそ、てめえらは何者だ。さっきの金を俺に渡せ。何、一枚だけでいい、よこせ。てめえら強盗じゃねえみてえだな。おい、緊急状況、要緊急状況！なんだ？
なんだ。ここは。やっとお目覚めか。遅えよ。あ、ナンバー、どこだ。いや。無駄だよ、一番。落ち着け。てめえ、こら！俺たちをどうしようってんだ！だから、まず落ち着けって。はあ？あんたまで何をのんきなこと言ってんだ！俺らはさ、お前の目が覚めんのを待ってたの。もう全員、自己紹介も終わってるから。そういうこと。は？じゃ、始めるか。始めるって、ちょっと待てよ。あんた誰だよ。俺たちは自己紹介まだだろ。うるせえんだよ。カスが。ご存知で、あんた誰？ラオマだ。ラオマ。じゃあお前がマブチ。じゃあ改めて始めるぜ。いくつか質問に答えろ。野々宮を。ああ。乙姫ランドの店長。あの人なんで殺した？なんでだ！俺は忙しいんでな。この場で質問できるのは俺だけだ。言うこと聞けないなら、仲間を順番にぶっ殺す。よし、録画を始めろ。はい。何始めんだい。お前には選択できる権利はない。仲間見殺しにしたいのか？お前は青龍会の人間だな。は？ちげえよ。その割には立派なもん背負ってるじゃねえか。それで仇とは言わねえだろう。はあ、そこまでずうずうしかねえ。うちの倉庫でこいつを盗もうとしてたって。なんでだ。人民元なんざ日本で使えねえぞ。偽札だろそれ。ほう、なんでそう思う？見たんだよ。事務所になかったはずの金が急にピン札で現れたの。食材扱ってる倉庫に妙な白紙の束が大事に箱詰めされてんのもな。なるほど、偽札だと承知の上で人民元を盗むつもりだったわけだ。で、盗んでどうするつもりだった？あんたの悪事の尻尾を掴んだんだ。あれを使っていずれ店長を殺した落とし前をつけさせる、そのつもりだったさ。はそうか。一番、お前らは俺のビジネスを嗅ぎ回るために倉庫へ入り込んできた。そして入ってからたまたま偽札に気づいたってことだな。クソが。答えろ。その話まだ誰にも知らせちゃいねえんだな。さあ、どうだかね。答えろ。仲間を見殺しにする気か？まだ誰にも話しちゃいねえよ。そりゃよかった。じゃあ最後の質問だ。その調子で気持ちよく答えてくれよ。なんだ、さっさとしろ。お前は俺が野々宮を殺したと本気で思ってるのか？ああ、そうだ。いいね、その言葉バッチリだぜ。バッチリ。
なんだ。よそからしのぎに首突っ込んでくるとはな。そいつはご法度のはずだぜ。なあ、青龍会さん。だから、俺らは青龍会じゃ。やめとけ。まんまとやられたのかもな。え？やられたって？異人さんはお互いの島に立ち入らねえのが鉄の掟だ。だが青龍会はそいつを破った。そいつはつまり、ハンピン龍マン上の宣戦布告だ。はあ？カメラ止めろ。おい、何勝手なことばっか言ってんだ。俺は青龍会なんかじゃ。いい芝居いただいたぜ。仕上がりが楽しみだ。何？そうだな。じゃあいい芝居した褒美に一つ教えてやろう。はあ？野々宮をやったのは俺だ。やっぱりてめえか！今撮った映像、倉庫の防犯映像とつないでメンバーに送っとけ。青龍会が仕掛けてきた証拠だってな。はい。お前らには礼を言う。はあ？最初は心配してたんだ。俺が撒いた種に水をやってくれる奴がいるのか。だがお前らが現れた。そして今日、おかげで花が咲くまでにしてくれた。おい、おい待て。何を企んでやがる。聞いてんのかこれ。無駄だぜ、カスガ。はあ？マウチは青龍会相手に戦争を始めてんだ。青龍会相手にこの町の均衡をぶっ壊す気らしい。戦争？なんでそんなことを。さあな。ただ問題は、青龍会が龍マンに抗争を吹っかけた。その口実に俺らが使われちまうってことだ。俺らが？そんな、どうして。さっきのビデオを使う気みたいだな。でも俺らは関係ねえ。それにあんなビデオ、喧嘩の口実にならねえだろう。だが真淵は青龍会が仕掛けてきた証拠としてメンバーにビデオを送るように言ってたろ。それに撮影してる時に見せた真淵の笑顔と妙な言葉の端々、全部がいちいち気になる。何を企んでやがるのか。ねえ野郎。少なくともマブチはこの町の均衡を本気でぶっ壊す気らしいな。なあ、その話後でよかねえか。見張りのいねえうちに何とかここを脱出しねえと。はあ、確かにそうだ。おい。なあ。なあ。ああ。マジか。はあ。うん？なあ。ねえ。お？おい。おう。おう。ああ。うん。ふう。
待てよ。なあ、誰も来ねえな。このまま死ぬまで放置ってことねえよな。だとしたら随分気の長い拷問ね。ちくしょう。いや、なんか足音がする。なんだ。見た顔だぜ。ええ、倉庫にいた連中よね。お前らのおかげで倉庫は大破、物も全部吹っ飛んだ。その責任を取ってもらう。トラック爆発させたのはあんたらだよな。俺らじゃねえよ。ラウマーからお前らを見せしめにしろと指示があった。見せしめ？ああ、お前らの死体を切り刻んで青龍会に送りつけてやる。ラオマーには時間かけてじっくり楽しんでやれって言われたよ。部下にやる気を起こさせんのがうまい人だ。そりゃいい上下関係だね。おめでとうさ。お前もそれなりに修羅場をくぐってきたんだろうが、悪運もここまでだ。いつまで強がれるのか楽しみだ。痛いか？怖いか？いい顔だ。ずっと見てたいぜ。やめなさいよ変態。お前は後回しだ。後でじっゆっくり楽しませてもらうぜ。ふざけんな、このド変態。褒め言葉をありがとうよ。ってことで、まずは前菜で。ジジイからだ。いえ、実はラオマーからちょっと申しつかったことがありまして。え？申しつかったって？おい、ラオマーが何だって？なんで鎖外してんだ？私にできるのはここまで。あとは自分たちで何とかしてください。え？待て、誰だ？命の恩人が現るってとこか。あ、残念ながら俺の悪運もまだ尽きちゃいねえな。誰なんだあいつは。知らねえよ。ま、今度また会えたら飯でもおごっとくわ。な、ちょっと何のんきに話してんの。ごめん、わりわり。今助けるからよ。よし、行け一番。お願い、頑張って。よし、ってこの野郎、ざけんな。てめえみたいにイラつくんだよ。よし、行くぞ。ダメんじゃねえ。やるぜ。見せてやるよ。取っておけ。やってやる。やめんなよ。危ねえ。よし、行くぞ。見せてやるよ。行くぜ。俺
動きだ。盛り上がってきた。これでお前ら気合い入れろよ。じゃあ俺の番見せてやるよ。強くなった気がするぜ。開けてみるか。開いたぜ。なめんなよ。ほらやるぜ。ほら
なめんなよ。くらえ、てめえもんだ。かかってこいよ。ざらっ、やがれ。ほら来いよ。とっておき。くらえ、舐めないでくれる。舐めんなよ。良くなった気がするぜ。成長できるとはな。見てなさい。みんな、頑張って。
ガンガンいっちゃうぜ。ふっ、してみろ。見てろよ、当たれ。やってみろ。おいよ、ほら、やってやろ。やんのか。おっしゃ、なんだよ。どうした、行くぞ。やめるな。ほら、行くぞ。ほら、やるな。やってやるぞ。行くぞ。やんのか。してみろ。私の番ね。おいおい、かかってこいよ。とっておきよ。あっ、いなよ。あれ、よっしゃ、来た。ほら、来いよ。舐めないでくれる？来いよ。とっておき。やってきなよ。舐めんなよ。俺の番だな。やんのか。俺の番か。行くぜ。舐めないでくれる？どれあれ。よし。行くぞ。逃げるならいいな。
来いよ。どうするかね。行くぜ。逃げるなら今のうちだ。ほら。よし。やっておる。おい来た。俺の番か。おい来た。
捨ておきだ。なめんなよ。さて、やってやる。やるよ。行くぞ。開けてみるか。やったぜ。うめえじゃん。こりゃうめえ。いけるじゃね。開けてみるか。開いたぜ。来いよ。見てなさい。やってみろ。頑張ってみろ。やってみろ。来た。来てみろ。とっておき。あたれ。下がってこいよ。決めんで。やんのか。はい、強いよ。お先真っ暗だぞ。ちょっとしんどい。やってみろ。どうした？こっち見ろ。逃げるなら今のうちだ。どうするかね。かかってこいや。やってやろう。ダッコンタ。行くぞ。問題なしだ。やってやるぞ。行くぞ。来てみろ。こっち見ろ。退屈な野郎だ。私の番だ。どうせ絶対やめる。やめんなよ。ほら来いよ。決めるぜ。なんでくれる？俺の番だな。逃げるなら今のうちだ。こっち見ろ。ガンガン行っちゃうぜ。痛めつけてやる。見てろよ。どうした？やめるよ。これだ。退屈な野郎だ。死ね。俺の番か。ほら来いよ。行くぜ。てこっち来いよな。絶対負けない。行くぜ。なめんなよ。見てなさい。行くぞ。
かったな。
うするかね。行くぜ。強くなった気がするぜ。開けてみるか。やったぜ。開けてみるか。おお、覚悟しようよ。やってやるぜ。行くぞ。私の番ね。来てみろ。やってみろ。かかってきなよ。俺の番ね。とっておき。ぶっ飛ばしてやる。はっ。ほら来いよ。これで行くぞ。やめだ。俺のとっておきだ。こうなりゃやけだ。やめろ。どうするかね。やってやろう。やってやろう。これでよし。とっておき。おんねんよ。ほらやるぜ。見せてやるよ。やけくそだ。ああしんど。いいかげんにまさか金庫にあんな奴が入ってるとは。これからは金庫開けるときも少し用心しねえとな。しかし奴は俺が開けるまでずっと中にいたのか。Alright, I think we're gonna stop here for today. We'll pick it up next time. Hope you enjoyed the gameplay. See you next time.